お母さん、元気になってよかったですね。エバコールのおかげだな。でもな、元気になりすぎて困ってるんだ。いいことじゃないですか。何に困ってるんですか？旅行に行きたいって言い出してさ、仕事休まんなきゃならねえよ。外に出れるくらい元気になったんですか？たまにはいいじゃないですか。まあ、親孝行もたまにはしなくちゃだな。そうですよ。お土産期待してますよ。なんだそりゃ。元気が一番、デバコール。クリックするとその動画が始まりますにゃ。